ご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終着の日立です。到着後2番線の出口左側です。到着後は車庫に入る回送電車になります。お忘れ物ないようお降りの支度になってお待ちください。この下り方面、広野行き、高萩、磯原、泉方面、広野行きは19時11分になります。1番線でお待ちください。